こんにちは、土の子です。今日は9月22日、バチドルセンター練習台はルカリオの台ですね。ルカリオ、スマブラにも出た人気のかっこいいポケモンス。波動弾とか神速とかかっこいい名前の技が多いですね。じゃあ練習スタート。さあルカリオ、まだやってない台ですね。これはそうだな、左から2番目のマンキーが宙に浮いてるので、それを左アームで押し込みつつ怒り猿を取るみたいな形がいいような気もするけど、行ってみましょうか。まあ練習なんでね、怒り猿をせい掴む感じでぐーっと押して、おお、あ、結構うまくいったかも。張り手山と幕の下も落ちてくれましたね。そしてちゃんとよいしょ、怒り猿を掴んでいきましょうか。よし、じゃあルカリオいきます。ルカリオどうかな、これ。なんとなくつかみどころがない感じがしますが、ほーい。さあ、ギリ止めは成功。どうでしょう、すくい上げて落とすズザーズザーしちゃったね。これはどうだろうか。あ、足にがっつりはまったら取れるみたいな感じか。4手かかっちゃうな。もう一回やってみましょう。マンキーを押し込んで怒り猿を取る。ていぐいっと、なるほど。あ、でもこうやればマンキーは取れるんだね。なるほど、結構安定してるかも。さあ、こう当たり当たってくれ。あ、よかった。さあ、ルカリオ取っていきましょうか。ちょっと4手かかっちゃうのが厳しいけど、よし、行きます。同じようにマンキーを押し込む。せい、グッと、この形がやっぱ一番いいですね。ただルカリオにやっぱ2手かかっちゃうのかな。うまくいきました。張り手山に幕の下、そしてマンキーゲットです、はい、おしゃれプレイいっちゃうよ。最初にルカリを掴んでも多分途中で転げてもう一手で取れるみたいなことは多分できないだろうな。結構がっちりね、怒り猿が横になってるんで、やっぱり取っていきましょう。怒り猿を取っていく。大丈夫だね。さあ、ルカリオ、なかなかね一手じゃ取れなさそうだけど、せい、ギリ止めは成功。頼む、がっちり掴んでくれ。あーんってあーんって言わないでよ。もう持ち上げる前からあーんって。でもやっぱりあーんだったね。大丈夫かな。あー、大丈夫かな。なんかすごい不安。あ、よかった、足に引っかかってくれた。はい、コンプ達成です。4手かかっちゃいましたね。さあ、いろいろちょっと情報もらってて、ピカチュウがね1手で取れるよということなんで、そのままねダイレクトに掴もうとしたらピカチュウはね左に落ちていって、もうどうしようもない展開になっちゃうんですが、1手目でね狙える、ピカチュウを左のアームにちょっとかすめてエリキテルをね掴む感じで行くと右側に落ちてくれるらしいです。これをちょっと再現しましょうか。ちょっとね今回台数が多くてね全部コンプできないと思うんで、とりあえずねピカチュウを取りたい。行きます。下のエリキテルを狙う感じでかすめる。何？わお、あれは嘘だ。マジか。
ちょっとやり直そうか。なんか昨日と同じ展開だね。かすめるというのは多分左のアームを差し込むな、今の感じだと。差し込む、あまたなんか失敗しちゃった。ちょっと後半のね、手数の使い方が最近ひどいですね。なかなか難しい。こうなったらね、ピカチュウ掴むの相当大変なんですよね。はい、それじゃあ今日のミーバスコーナー行ってみましょう。ニッキー姉さんの夏休み、南国リゾートでセレブ気分っす。友達の猫くんも楽しんで、いつもより顔が渋いっすね。そりゃ風船で釣り上げられてたらね、顔もちょっと渋くなっちゃう。なんか首で支えてる感じがして苦しそう。海に人の足？いや耳？これは事件の匂いっす。それは店長の座をめぐる事件、宇佐神家の一族、ご期待ください。店長の座をめぐる事件ってことは、もしかしてこれバイト君の親族なんですかね。ちょっと気になっちゃいます。はい、今日はねここで終わると思います。今日はねルカリオ代はまあそこそこうまくいったんだけど、その後のねピカチュウが本当に失敗して、結局ね1枚も取れずでしたね。みんながね無料プレイで1手で取れる形をね紹介したかったんですけど、うまくいかなかったな。ちょっと難易度高いね。ピカチュウのバッジはねちょっと本当に欲しいので、これはちょっと一手取りはね無理かもしれないけど、しっかりねコンプは狙っていきたいと思います。後日ちゃんとやりますね。それではね、明日も楽しくプレイしようと思うんで、よかったらねまた次も見てください。それじゃあ土の子でした。